どうも、こじきんです。さあ、J2 第11節、振り返っていきましょう。はい、もう11節ということで、まあ4分の1ぐらいね、はい、終わったわけですけれども、なんか、水曜だったり、土曜だったり、日曜だったりで、なんかいろんな日にゲームがありましたね。徳島岩手 5-0、徳島、今までの試合に分散して得点を決めていればというところですね。本当に。もう引き分けばっかでしたからね。もう一気にね、ケチャドバってやつですね。しかも藤尾がハットという、いやー、やっぱりまあこの人ほんとストライカーですよね。ちゃんとこう最後にボール来るところにいるんだよね。19分のゴールは左サイドからのクロスボールに対してファンサイドから頭で合わせるゴールで、やっぱポジショニングもここ絶妙でしたね。45分は PK か、うん、まあ、PK もやっぱりあのね、ゴールキーパーの野沢もコース読んでたし良かったと思うんですけれども、そこに届かないスピードでやっぱ切り込む、その技術の高さ。そして70分に関してはこぼれ球という形ですけれども、やっぱあそこでファーで待ち構えてる。で、あとちょっとショートバウンド気味なボールだったはずなんですが、それを丁寧に合わせるっていう、そのシュート技術の高さ、あ、やっぱりまあ基本的にやっぱ上手いですよね。ポジショニングの位置取りもそうだし、シュートのテクニックもあるし。で、立て続けに72分渡井、ああ、まあやっぱこの人らしくスルスル抜けていって、カットインしてニアに刺すっていうね。ああ、そしてまた立て続けに西矢。うん。クロスボールからね。まあ馬券画の裏取って、まあなんかこう、ごちゃごちゃっとしたところしっかりと押し込んで 5-0。徳島。いや、まあもちろん今まで徳島はちゃんと攻撃の形作れていて、本当にこれぐらい得点を取る試合があってもおかしくなかったんですけど、まあついにここで開花したっていうところで、実節からはちょっとどうなんですか、徳島の得点力かなり期待できるんじゃないでしょうか。うん。そして大分金沢 3-1 で金沢が勝利。ね、大分調子いいかなって思ったところで、この金沢ね、J2。超 J2 だね、これって。前半 0-0 でした。で、後半入って杉浦。はい、大分の、あれは三竿か誰かがマークつけてたと思うんですけど、いや、うまいこと杉浦抜け出しましたね。キーパーもかわして冷静に流し込みました。杉浦はほんと今季ヘディングで点取ったりとか、まあこういうパターンで点取ったりと、もうゴールバリエーションが結構豊富なんだなと思わせてもらってます。そして59分は林でしたね。右サイド小野原でした。クロスボール、はい、上げたところ林がヘディング、結構距離あったと思うんですけども、跳躍力もあった。ヘディングのその振りの強さもあったんでしょうね。いいコースにボール飛んでって、2対0とします。で、68分、野村直樹、前節も活躍したこの野村が、この試合も、ゴールを取りました。右サイドからのグランダーのクロスボールに対して、冷静に合わせる。うん。やっぱ、ああいう形も得意ですよね、野村は。ゴールしっかりと決めます。しかし、78分、ダメ押しのゴール、金沢は平松でした。右サイドからね。なんか、右サイドからの攻撃のパターンが、3点ともそうですからね。うん、つい金沢は、右サイドがストロングになっているのかもしれません。あるいは逆に、大分の左が弱いのかな。まあ、そんな感じで。途中出場の力安、22番の力安から、グランダーのクロスボール、最後ファーでね、平松合わせるというゴールで3対1、金沢がアウェー大分で見事な勝利を飾りました。おめでとうございます。そして金曜に行われた笑顔健康スタジアムでの熊本岡山1-1の道路と。はい、前半先制点取ったのは岡山でしたね。左サイドから、崩してクロスボール。で、中にほんと田中雄大うまく合わせましたね。うん、開幕戦もこの人点取ったんだっけ ?2 ゴール目かな。大卒ルーキーだったはずなんですけど、どこの大学だったっけ、早稲田だ。頭いいねまあ、田中雄大が合わせて。まあ、これもでも本当簡単じゃないと思うんですよね。うん。で、本当中央のそのスペース、うまく入ってきたよなっていうふうに思いました。で、まあ、後半に入って、同点に追いついたのは熊本でした。68分、坂本。まあ、今シーズン本当 J2 でかなり、注目株のこの選手ですけれども、また見せてくれましたね。はい。得意のカットインから中に入っていって。まあ、シュート、本人もちろんシュートでしょうけど、まあ、ぶっちゃけクロスとシュート兼ねたようなボールだったかなと。あの、フォワードがあそこでワンタッチでコース回転もいいですしって感じで。うん。いや、非常にあれはキーパーとしてやりづらいよね。そのまま通り抜けてきたら、ね、飛び込まなきゃいけないし、コース変えられたら、俊敏に反応しなきゃいけないし。非常に難しい判断になるボールを上げていきましたね。はい。いや、ほんと坂本はちょっともう来季は J1 にいそうな、もう来季というかもう、ね、この夏には J1 に行ってそうな空気感も感じますけど。はい。で、土曜のゲームに移ります。仙台琉球 2-0 で仙台勝利。これね、
まあ琉球はなんかこう、自分たちのスタイルに囚われているというか、そんな形の失点でした。ビルドアップのミスから2失点。58分。まあ前半もね、フェリペ・ガルドーゾ、いいシーンあったんですけれども、決め切ることはできず。しかしまあ後半しっかりと決め切りました。琉球の方が後ろで回してるところですね。上原だったかな。トラップショット流れたところ、木田がしっかりと刈り取って、そしてフェリペが中で冷静に流し込むと。で、80分の頃はこのもうほんと逆みたいな感じでしたね。うん、右サイドでフェリペが取って、中つか落として木田が詰めるっていう。このフェリペ木田ラインがすごいできてて、今後の仙台で結構注目かもしれません。なんかこう、フェリペカルドーゾって、で、なんかもう、体も強そうだし、名前も強そうだし、点取りそうだし、そんな感じがするんで、いや、この選手がなんか1点取ったのはね、ちょっと楽しみですよね。大暴れしてくれたらなんか面白いなと思いますけど。あ、初先発だったんだね。サブでは出てたけど。はい。カルドーゾ。ゴール取りました。まあ、それにしても、木田がほんと今年調子いいですね。今年っつうか。これで4ゴール目か。やるね。ミッドフィルダー。ミッドフィルダーでは一番点取ってんじゃないですか？知らんけど。はい。いや、仙台。まあ、見事に、こう、琉球のウィークポイントついた勝利でしたね。逆に、琉球からすると、やっぱ、失点しなくていい方で失点してたら、そりゃやっぱ最下位になるよねっていう。あれは別に、もう防げる、全然防げる失点ですから。逆に言えば、あの2点以外は何もやらせてないってところをポジティブに捉えたいけど、まあ自分たちのパス回しからあんな、やられちゃうねーってとこです。しかしまあ仙台がよく詰めたなと思います。そして山形は 2-0 で勝利でした。17分、右サイドからね、クロスボール藤本。やっぱり藤本は、もう今季もちろん好調なのもそうですけれども、これもまたその藤尾と同じ、藤がつく選手、今年点取ってる？そんなことない？あ、山形藤で点取ったんですね。まだ本当にやっぱこの選手もスペースに入ってくるの上手いですよね。ボールが入ってくるところに顔出せますよね。はい。大宮はまあ前節勝ってね、なんか勢いづくかなと思ったけど、17分で早速失点。そして立て続けにね、PK 天井。藤田祐希ってね、PK 蹴るんですね。意外でした。あんまそんなイメージなかった。はい。まあその2点で山形が。まあ後半にもね、チャンスありましたけれども。はい。大宮は連勝ならず。2-0山形勝利。ヴェルディ千葉1-1のドローですね。高木俊之が古巣相手に恩返しゴールという形ですか。桜川ソロモンが落として、綺麗に崩しましたね。ヴェルディのまあセンターバックも釣られちゃったなって感じで。で、コース取りが上手かった。ドリブルの。ゴールでこう一直線に行くんじゃなくてね。ちょっと中に入れといて。で最後シュートのタイミングで、こう、相手の後ろからのね、ディフェンスをガードするような形で、体入れて、いいシュート。で、80分、ヴェルディは佐藤亮が、まあ、後半から入った杉本隆二が落として、そこしっかり決め切りました。佐藤亮が多分3試合ぐらい連続で点取ってますね。やっぱこの選手もストライカーだな、という感じですね。まあ、試合内容的には千葉の方が押していたかな、というゲームでしたね。ディフェンスも硬くて。よくヴェルディもこじ開けたな、っていうところ。はい。で、甲府町田1-0。シュート数があまり少ない通り、まあそんな感じのイメージの試合でしたね。ただまあ甲府の方が決定機は作ってたかなというところで67分の菅井でした。まあこぼれ球は右サイドからね上がってきた菅井がまあミドル打って、まあそれでリフレクションあって入ったんですけど、やっぱあそこでちゃんとシュートを打てる場面に顔出してる菅井のね、ポジショニングの良さがまたこれ光りましたね。で、その後も、後だったか前だったか忘れたけど、後半から入ってきた宮崎純馬。ねえ、いいシュートありましたね。惜しかった。あと、あれか、前半、長谷川もいいシュートだったよね。やっぱこの選手、ボールのもらう位置が本当にいいですよね。スペース見つけては、スルスルっと降りてきて。で、シュート精度も高いですから。はい。まあ、甲府の方が本当に上位と見えるような戦いぶりだったかなと。甲府がね、調子上げてきてますね。数試合前に俺、吉田監督変えた方がいいとか言ってたんですけど、ぶん殴ってください。俺のこと。はい。アルビレックス新潟 VS ビファレン長崎は2-1で新潟が逆転勝利。なんか新潟さ、なんか前もなんかこういう立て続けにゴール取って逆転した試合とかなかったっけ？なんかそんなイメージがあるんですけど、後半ですね、エジガールジュニオ。右サイドあれクリスティアノかな？非常に鋭くていいボールでしたね。あれはほんと頭ちょんって触れるだけでそりゃ、飛んでくよね。あんな速いクロスだったら。
まあ、エジガルジュジュもさすがの決定力といったところなんですけれども、73分、セットプレーから藤原でした。キッカーは確か島田だったかな。やっぱ島田の左足は本当芸術的ですよね。そこに中央にしっかりと体張ってボール来るまでよく耐えていた藤原、頭で合わせます。そして、交代を待ち構えていたミッドフィルダー10番、本間紫苑、パツキン。パツキンがね、もう、左サイドね、うまかったっすね、あれね。あれ、奥、いい匂いだったかな、ディフェンスついてたね。で、これ寄せてきたタイミングでなんかチョンってね、こづいて、左足でクロスボール。なんかこの前もそんな形のゴール見たね、谷口へのアシストかなんかで。で、中にいた高木義明、はい、綺麗に左足だったかな。ボレーで合わせてあっちゅう間の逆転を、デンカビックスワンスタジアムがね、湧いたんでしょうね。おそらく。はい。いやー、ほんと、電光石火の逆転劇でしたね、2-1で。そう、長崎が調子上げてきたかなって思ったんだけど、つかの間、もう新潟の方がやっぱいいっすね。はい、新潟勝利おめでとうございます。そんで、水戸山口、結構点入ったゲームでした、3人。前半先制点は岸田でした。まあ、山口といえば岸田ですよ。ね、これね、上がってきてた、渡辺博文、これが確か胸トラップかなんかで収めて、ほんとね、ポストプレイヤー、ほんとに、前線のポストプレイヤーさながらのプレイでしたね。で、岸田がほんとフリーでいい位置で受け取って、冷静に流し込むというゴールでした。前半0-1なんですけども、後半に水戸が60分来ました。これも山口ちょっとね、自分たちのミスから生まれてしまった失点ですね。佐藤健介だったかなのところで奪われて、水戸が本当に3人ぐらいで圧かけて、ゴール取りました。そしてその9分後に高井和馬、恩返しのゴールです。安藤か。安藤が、中央から奪っていって、運んでいって、高井和馬、相手のね、ディフェンスの視野から消える位置取りしてましたよね。そしてファーサイドに来たボールを左足で流し込むと。決定力さすがといったところ。高井今シーズン何点目だ ?3 点目ですか。はい。まあ、10点取っていきたいですね。で、71分ね、小玉でした。小玉って山口初ゴールかな、もしかして。かもしれないね。あ、そうだね。山口初ゴールだね。はい。左サイドだったかな。クロスボール来て、ファーから入ってきて、ダイレで押し込んだっていうゴールでしたね。うん。まあ、三笘選手なんかこのシーン足つってて、ちょっと守りきれてなかったなっていうところありました。そして、90+2分、曽根田。前節も水戸は確かアディショナルで追いついてて、ケーズ電気スタジアムすごい盛り上がってましたけど、今節もまた、ね、なんかケーズ電気物語が始まってますね。売れなさそうな物語。やばい、失礼なこと言っちゃった。売れます、売れます。ね、現金値引きでしょ。はい。現金値引きで売れますね。ソネダね、左から中に入っていって、まあ、ソネダってやっぱ、この人の形に入ったらもう止められないよね。このシーズンは、2点目か。琉球戦で点取ったか。はいはいはい。いやー、素晴らしいゴールでしたね。そうだよね。去年、京都でそんな点取れてないもんな。10試合0ゴールか。まあ、こうやって活躍の場をね、移して。まあ、今シーズンはなんか5、6点は取りそうですよね。このペースだったら。はい。いや、見事なカットインからの鋭いシュートでした。曽根田らしいゴールで、素晴らしい大逆転劇。水戸ホリオーク3対2勝利おめでとうございます。そして、栃木横浜市0-0と、ね。このシュート数2と見て分かる通り、横浜市が全然ボール運べなかった。ねえ、小川光輝もそんな目立てなかったし。ハイライト見たらなんか、よく分かんないシーンばっかり。ロングボールでなんかヒーパーがキャッチするみたいなシーン多くて、何これと思ったんですけど、栃木が本当に前半から結構猛攻仕掛けてたみたいですね。セットプレイから何から。惜しいシーンありましたね。本当、矢野貴章とかもチャンスあったし。いやー、本当に栃木がなんか 2-0 ぐらいで勝ってておかしくないような試合展開に見えましたね。やっぱ守備硬いっすよね、栃木。今年の栃木はやっぱ、まずサッカーの内容がね、俺の好みってのもあるんだけど、やっぱなんかこうボールをね、ただ蹴らないで、しっかりと繋いでいって、崩していくっていうところがまず楽しいし。なおかつ、守備の選手たち、結構若い選手多いですけれども、大森とかね、鈴木とか。そこら辺も本当対人能力が強くてしっかりと守れるので、まあ、横浜の屈強なサウロミネイロとかこの辺もしっかりと抑えてね。ただ、なんでしょうね。首位からこう勝ち点1取ったって考えたらいい結果なんですけれども、全然勝てたゲームだったんで、どっちが首位だかわからないようなゲームだったんで、ここ
ここは栃木貸したかったなっていう感じですね。0-0 でドローです。そして群馬秋田だけ唯一日曜日行われたゲーム、秋田らしく3シュート3本で1点取って勝ちましたね。まあこの試合は結構両チームとも手数をかけずに攻めるパターンが多くて、その中でもクロスボールが結構鍵を握っていたかなという試合でした。で41分青木、いやーこうあー役者が決めるんだよね青木ね。左サイド、まあ、イーロの取り方もね、相手からの奪い方も良かったかなと思って、でそのまま切り返してクロスボール青木が滑り込むというか走り込んで頭で合わせて、先制点で、まあ、後半群馬も結構攻め立てましたね。クロスバーに当たるシーンとかもありました。やっぱりクロスボールからのチャンスが多かったかなと思ってます。あれは後半から出てきた平松でしたかね、バーに当たったシーンは。まあ、それ以外も本当に決定機あったんですけども、秋田のゴールキーパー1番新井がね、いやーしっかりとファインセーブで防いでおりました。本当にチームを救ったかなと思います。結構秋田も今シーズンね厳しいスタートになっている中で、一方で群馬はね好調な中で、いやーこの勝ち点3は大きいですね。はい、というところで J2 第11節ザラッと振り返っていきました。順位表はまあ相変わらず横浜市がね負けなしというところは継続しておりますが、今節、ほんと上位陣で勝ったのは新潟じゃない、仙台ぐらい。まあ、新潟も上位と含めるならそうか。はい。という感じで、結構上位ずっこけましたね。ここら辺2位以下がかなり混戦になってきて面白い様子をね、呈しております。そして金沢も結構入り込んできた。ね、甲府も上がってきたね、3連勝で。ボルティス。はい。という感じで。まあ、岩手がね、かなり苦しんでますね。4連敗か。まあ、選手層で言ったらやっぱりちょっと劣ってしまうところはあるのでね。まあ、とにかく失点をやっぱり、徳島さん5失点もしてしまったので、そこ、なんとかね、カツを入れて、秋田さんのカツを入れてね、引き締めていきたいところ。で、さっきそう、栃木今年いいサッカーしてるって言うけど、やっぱ、なかなか結果としてね、勝ち点3を拾えていないのが、悔しいところですよね。まあでも今この団子状態だったら1回勝てばビョンっていくからね。まだわかんないですけど。はい。で、ちょっとやっぱり、ちょっと離されて、琉球と大宮がここにおります。早いところ脱出したいですね。まあ大宮の方はなんやかんやでこう資金力あるし、どうにかするんじゃないかなって俺は思ってますけど、やっぱ FC 琉球に関しては今まで、戦術面で結構カバーして、このチームは J2 初年度から。真ん中の順位ぐらいとかね、まあ、それよりちょっと下の順位とかでキープしてたところがある印象のチームなので、まあ、そのチームがこう戦術としての優位性さえ失ってしまうと、まあ、厳しいかなと。そりゃ得失点差マイナス13にもなるかなと。選手層で言ったらやっぱりこの辺に来るチームだとは思うんでね、J2 の中で。特になんかこう、同じぐらいの選手層だと思っていた、まあ、金沢であったり、群馬であったり、この辺がこう、今年好調だから、結構ね、食らってますよね、琉球は。ただまだね、いやもちろん、戦術で固めれば、全然逆転できるような状態なので、わかんないですね。はい。そして得点ランキングを見ていきましょう。今節は小川幸輝は点は取りませんでしたが、藤本が点取りましたね。6ゴールで谷口並んでます。で、木下もね、まあ、10点取る勢いですね。佐藤亮がもう5点目というところ、藤尾が一気に5点。で、木田、今シーズン好調、4ゴール目、取りました。で、林正道もね、点取ってますね、4点目。あと、高井和真3点。ここら辺はそんな変わらずですね。坂本3点目か。はい、といったところです。J2 第11節。次は、水曜日のナイターですね。まあ、水曜ナイターなんで、動画投稿するのは木曜ぐらいになるかなと思います。はい。以上 J2 第11節振り返ってみましょう。お疲れ様でした。